こんにちは、速稼塾の久保です。全国何百人何千いるか分かりませんけども、体の枝ファンの皆様、今回はですね、体の枝にまつわる非常に悲しいお知らせをしなければなりません。それがですね、もう数年前なんですけども、体の枝をプレセールでね、購入してですね、もうその方は藁をもすがる思いで一か八かのように体の枝のプレセールに参加したんですね。で、結構な借金がありましてね、で、それを返すためにさらに借金をして体の枝を購入したというね、結構な強者と言いますか、まあそういう風なね、もう最後水物に頼るしかなかったんでしょうね。ネットワークビジネスの延長線上でその体の枝のプレセールに参加したという風に聞いています。で、私の速稼塾にはその時関わりがなかったんですけども、会場でですね、そのある方を間にして、この人が速稼塾の久保さんだよってことでね、紹介いただいて、その方にお会いさせてもらってね、いろいろとその方の反省を聞かせてもらったというエピソードがあるんですけども、それから付き合いが始まりまして、まあ、数年後速稼塾に参加していただくことになるんですけども、体の枝がね、上場してですね、やったと、やったねと、その方を仮に A さんと名付けますけども、 A さん、体の上場したねと、もうこれでもう借金返せるじゃないかっていうことで、その方と一緒にね、ものすごく感動した、喜んだ思い出があります。で、その日はファミレスで、ささやかなね、お祝いをさせてもらってですね、で、そっから体のちょっと苦労して換金することにしたんですよ。当時の手順は非常にややこしかったんで、ああでもないこうでもないとやりながら換金した覚えがあります。その方はですね、上場してすぐに換金しまして、そのお金でもって年内に借金を返済して、そして残ったわずかのお金でですね、いろいろ買えなかったものを買って家族の元に戻ったそうです。まあ、その方、そう、 A さんはね、家族がいたんですよ。で、借金があるからっていうんで、偽装離婚してですね、帳面上の離婚をして、たまに連絡を取り合いながらで、復活したってことでね、家族の元に帰っていったんですね。で、それからですよ、悲劇は。本来ならここで終われば、体の枝の上場益によって人生をやり直すスタートラインに立ったということだったんですけども、翌年、さらにその翌年、税金のことですよね。急に12月のことだったと思うんですけども、体の枝が上場したその年の年末くらいに、体の枝をはじめとする暗号通貨の税制が決まりまして、でね、皆さんご存知のように、税率は最高税率がかかるわけですよ。体の枝を全決済してしまえば、まあ厳しい税制に悩まされることになりますよね。で、その方はもうすでに体の枝は全決済しまして、で、現金化したものもね、その頃はまだ税制が決まってない非課税というふうに言われてましたんで、使ってしまったわけですよね。その翌年、納税ができずにですね、そのまま放置していたそうなんですよ。お金がないからどうしようもないですからね。で、一生懸命働きながら、重加算税がね、来るんではないか、どうだろうかっていうふうにドキドキ待ってたわけなんですけども、やっぱり来ちゃったらしいんですよね。その頃にお金がなくて、自己破産もできずに、また苦しい人生が始まったということだったんですよね。今ちょっとどうなってるのかは分かりません。本当、一時期はね、考えたくもないような選択をしてしまったと一つでに聞いたこともあって、なんと言いますかね、これはお門違いに聞こえるかもしれませんけども、まあひどい税制だなと思いましたね。しかも決済した後にそれが決まり、訴求して適用されるということで、厳しい追及を受けたみたいですね。これによって一人の人を、もしかしたらね、まあ生きてない状態にしてしまったかもしれないですよね。なんかね、もうそれ以来その A さんとは会えてませんし、直接連絡を取ることもなくなっちゃったんで、人づてに噂を聞くぐらいだったんですけども、それも今はもう完全ないですね。できればね、他の方法でなんとか稼げるようにとは思ったんですけども、
まあ、税金ってのは本当にね、全ての支払い督促の中で一番早いですからね。だから民間企業からの督促を待ってもらうといけないですしね、うん、銀行もそんなことでお金を貸してくれるわけではなく、本当になんかこう割り切れない思いがしました。まあ、それからというものはやっぱり改めてですけどね、税金のこと、税金は人を殺しに来ますからね。今でも消費税とか高くなっちゃったりとか、ガソリン税も全然下がらなくって、もうついにコストアップインフレが起きてですね、私たちの暮らしの中にこの重税が払えなくって命を絶ってしまう人また増えてくるんじゃないかなと思うと、どこに向けていいかわからない憤りを感じるばかりでございます。まあ、今回のエピソードはそんなところですね。暗号通貨体の間の落とし穴ということで、まあ、そんなエピソードがあったというふうにお伝えしておきます。皆さんの周りにもそんなことないですかね。まあ、ご安全に、稼げば稼いだでいろいろとあるんですよね。じゃあ、いってらっしゃい。